今回は伝説の下丼屋の牛タン、トントロ、スタミナネギ塩焼肉弁当ですね。こちらを食べていきたいと思います。あ、いいじゃないですかね。トントロとこちら牛タンが一緒に乗ってるっていう贅沢な一品ですね。これにちょっとネギ塩をかけていきますね。いやー、これは贅沢じゃないですかね。全体にネギ塩をかけていい感じにして食ってるところですよね。じゃあせっかくなんで切っときますかね。こんな感じになりますかね。切れましたけど、すごいですね。やっぱりこのボリューム感ですね。これで一人前ってのがやっぱりすごいですね。スタ丼屋ならではですよ。早速こちらいただいていきたいと思います。うん、いや、トントロ食べたんですよ。ネギ塩だいぶスッキリしますね、これ。いや、いい食べ方ですよ、これ。食べやすいですよ。うん。で、どんどんいけちゃいますね。食べやすいですね、これ。いや、牛タンも結構いい感じなんですよね、本当に。焼肉屋で出てきてもおかしくないぐらいの牛タンですし、いや、トントロもいい焼き加減ですからね。本当に専門店並みじゃないですかね。本当に焼肉屋の丼って感じですよね。バスタ丼はレベル高いですね。何がいて、このネギのシャキシャキ感がまた全体的に爽やかにしてくれてるので、かなり食が進むんでしょうね。結構パンチが強いはずのそのトロも美味しくいただけてますね。いや、いいですね。ネギ塩だとどんどんいっちゃいますね、これ。いや、本当にいい相性ですね。トントロとも合うっていうのがちょっと意外でしたね。美味しいですよ。いや、トントロのこの油の乗り具合がやっぱり、いや、たまんないですね、これ。これだけだったらちょっとお腹いっぱいになりそうですけど、ネギ塩でどんどんいっていっちゃいますからね。こういうのも面白い工夫ですよね。いや、胃もたれしそうなネギ塩も、やっぱトントロとネギ塩なんですけどね、やっぱり。胃もたれしそうなトントロがネギ塩のおかげでどんどんいけてますからね。素晴らしいですよ。うん。やっぱり牛タンも美味しいんで、やっぱいい牛タン使ってるんじゃないですかね、これ。やっぱりこれ、スタ丼屋本当にクオリティ高いですよね。
いや、この感じは癖になりますよ、これ。このトントロの存在感もいい感じで打ち消してくれてますからね。この胸焼きしそうなトントロも全然さっぱり出るのがすごすぎて、もうどんどんいってますからね。いや、たまんないですよ、この感じですからね。この焼き加減がまた最高ですからね。ちょっと焼きすぎなぐらいもあるかもしれないですけど、これがまたいいんですよね。この黒っこいところがですね、好みが分かれるかもしれないですけどね。本当どんどんいっちゃいますね。思いのほかトントロの方が多いですかね。まあ牛肉の方が高いからかもしれないし、それはそれでいいんですけどね。やっぱ美味しいですね、本当に。というところで、今回はこの牛タントントロスタミナネギ塩焼肉丼ですね、こちらをいただきました。ご視聴ありがとうございました。